フリーキックから強烈なミドルシュート。ボールは勢いよく地を這いゴールへ。でこの槙野といえば派手なゴールパフォーマンスが有名ですが、この日見せてくれたのはこの動き、なんだか分かりますか？実は釣りなんです。槙野さん、釣れてますか？釣れた釣れた、こりゃ大物だ。釣れた獲物は仲間で抱き上げ、みんなで仲良く記念写真。ゴールを決め大物を釣り上げた槙野、チームも快勝です。Thank you.